東京でこういろいろ自然のものを探そうと思ったら本当に集めるの大変で、でもこういうふうに森の出番でもう森が一つのパックになってくることによってみんなが体験できる場が開けるっていうのはすごい素敵だなと思って。気持ちいい。かけろ。しかも足。で、貸してじゃん。はい、見て釣れた。童心に帰るって言いますけど、まさに自然に親しんで喜ぶ顔が見れて良かったです。誰でも心配するな。もう一回。はい。ここにね、虫が誘われてくるの。毛足が長いですね。気持ちいい。人間はね、こういう暮らしの中で足の裏で踏みしめてきたんだなっていうのをなんか遠い記憶の中で感じました。思い出した感じです。せーの、え、はい、ゴー。めっちゃ気持ちいいんだけど。あ、すごい感じ。いや本当に私たちの学校も都心の真ん中にある学校なので、ほとんどこう自然と触れ合うってことが残念ながらできないんですけど、こういう工夫によってそれ触れ合えるだけで子どもの表情変わってくんだなっていうのは感じましたね。私なりたくてもなれなかったので、なんかすごい嬉しかったですね。一種類じゃないのがなんかアスレチックみたいな感覚になれてトレイルになってるから、何秒かの中にすごいなんか冒険が詰まってました。冒険でした。最初痛いけど気持ちがいい。怪しいですね。面白い面白い。マッツもなんかこんなことないですからね。いや、なんかちょっと子供に帰った気持ちですよ。面白かった。せーの。自然にあるものに触れない時間が長い分、こういうのを触れてふと思った時に木に囲まれた家に住みたいと思ってくれたりとか、木に触れるような世界を家の中でも作りたいみたいなことを思ってくれることにつながれば、地球全体にいいことっていうのは巡っていくんじゃないかなと思うんで、きっかけの一つとして体験していただくことが提供できたのは良かったかなと思います。